宮川は山梨県富士吉田市を流れる川で、相模川の支流である。富士山の北から流れ出て、山の裾野と吉田の盆地を流れる。一級水系相模川水系に属し、一級河川としての指定区間は 10.0km である。富士山を侵食して刻む谷を通って、北に流れる。昭和大学富士吉田キャンパスの裏を通って、 国道139号の新宮川橋の下をくぐり、北北東に向きを変える。以後は、富士吉田の市街に入り、川口湖の水をトンネル経由で導いた、東電排水路を合わせて、流量を増す。他に、神田堀川、真堀川などを合わせて、吉田の盆地の北の橋近くで相模川に合流する。上流部は、普段の流量が少なく、枯れ川になることもある。 雨や雪解けがあると早い流れで水が下る。1913年、桂川への合流点の手前に宮川電灯が水力発電所を建設して周辺の村に送電した。会社は1941年に関東配電に統合された。宮川電灯から引き継がれた2基の発電所は1971年に廃止された。有機物による オダクの指標である生物化学的酸素要求量は1987年に1 0 1 9ラム l に達したことがあるが2008年には2 0ラム l であった。神田堀川の合流点、ありがとうございます。